とうございます。今日ちょっと幼い大正解。今日は本当に何もしてないので、今リップを少し塗っただけです。海ありがとうございます。リハ10時間かな、ちょっと何時間か分かんない。私今日何時からやってたっけ。ちょっとさ、今さっきまでさ、メールにすごいなんか長いの書いてたから、ちょっとこの後送られると思います。いや、それくらいやってたかな、ちょっと忘れちゃった。それくらいやってたかも。ありがとうございます。テントありがとうございます。トテありがとうございます。パソコンありがとうございます。テントありがとうございます。パソコンありがとうございます。こんばんは。今年も海で良き。あ、そうだよ、なんか3個選ばなきゃいけないんだよね、これ確か。何買ったんだっけな。パスカありがとうございます。テントありがとうございます。こんばんは。あなたもありがとうございます。海ありがとうございます。今日はオーディションから4周年です。びっくりです。そう、このルームありがとうございます。びっくりで。そんな今日は明日の愛ちゃんの卒業公演の感動をしてました。メイクなくても通用してないよ。なんなら昔の方が通用してたよ。なんか多分幼い方がメイクしなくても、まあ、それなりに、なんだろう、あれだと思うんだけど、なんかメイクするようになってから、メイクした時とのメイクしてない時の差がすごくて。うみありがとうございます。こんばんは。あまりにも時間がなさすぎてそのまま配信しちゃった。だってありがとうございます。そう、4周年なんだよ。びっくりだよね。なんかもうそんなにアイドル私やってんだって感じ。さっきツイートしたんだよね、あの昔のなんかスキー場でのあれ、 NGT 入ってからの写真なんですけど、ちなみに今そう、でも配信するときにリップ急いでパパってなっただけです。あのね、さっきツイートしたからみんな反応して。私さ、ツイッターさ、インスタもだけどさ、私本当にこれがいわゆる低浮上っていうやつなのかな、アイドルとしてどうなのかなって思うんですけど。あ、そう、日焼けしたんだよ。なんかさ、日焼けしちゃったんですよ。でもいつどこのタイミングで日焼けしたか明確じゃなさすぎて怖いな。気をつけよう。ちょっと前髪がパッツンすぎる。日焼け止め塗ってるんだって。こんばんは。
本当にそう、だからなんでかわかんないの。ツイッター話してきました、ありがとう。だから今日愛ちゃんにそれ話したら、学校行く時も日傘させばって言われちゃう。日傘さすだから、やっぱりさ、もうさ、この子可愛いと思う子って大体色白いの。日焼け止めも青塗るし、青ね、顔にね日焼け止め塗るのあんまり好きじゃなくて仕方なく塗ってるんですけど、あると思う結構。生きてるだけで、そう、本当にそう、もう嫌になっちゃうけど、まだ8月にもなってないのにさ。こんばんは。でしょ、めっちゃ変わってたでしょ。でもなんかあれもあると思う、なんか写真の画質もあると思うけど、海ありがとうございます。もうちゃんとしないようにしようって今はとっても思ってます。ちょっと前髪が気になる。日本の四季はもはや夏冬の、わかる、もう夏もしかして。これで明日からなんだよね確か。なんか全然実感ない。加入当初特に私あれなんですよ、 NGT 入る前まで色白い子しか日焼けしてる子はアイドルになれないと思ってて、だから絶対日焼けしてるからダメだって思ってた。明日は愛ちゃんに髪型決めてもらうの。実はこの前の公演一緒にやった時にもうすでに聞いてあって、結構卒業公演思って聞いたら教えてくれたので、その髪型を明日します。確かにな、今日本当にずっとリハしてたな、気づいたら。結婚してありがとうございます。でもね、オーディションから4周年なのもびっくりだし、愛してた。え、めっちゃ寂しいんですよ、なんか実感がなさすぎてめちゃめちゃないけど寂しい、本当に寂しい。なんか愛ちゃんはすごいずっと本当に初期から仲良くしてくださってた先輩だったし、たくさんお出かけもした先輩なので思い入れが強すぎて。こんばんは。先輩の中でもそう、卒業してから会えるって思うと寂しくないかもって思うじゃん。会うも思ってたんだけど違うんだって。なんかそのアイドルとしての愛ちゃんを見るのが明日で最後なんだっていうのもあるし、そのアイドル、一緒のアイドルグループとしていれる時間が最後っていうのが寂しいの。海ありがとうございます。テンタありがとうございます。パスカありがとうございます。そうだから人は多分泣いちゃう気がするな、わかんないけど。
愛ちゃんと行きたいところいっぱいこの前話したのでいつか。いや絶対泣くなよ。なんかもうね、その卒業公演とか、まあ、卒業公演じゃなくてもさ、その先輩が先輩だけで曲踊ったりしてるの見るとなんかすごいあーってなっちゃうの。なんかとかさ、なんかすごい NGT の曲を先輩に混じって踊ってるのを改めて今日なんか、いやめっちゃ改めてすぎるけどさめっちゃあーってなっちゃう。でもすごい、ちょっと明日待ってから待って、なんかちょっとあれだ、ちょっとまだ早いな。でも本当に明日は本当になんかもういい声になるように、青も頑張ります。しかもなんか青なんかね、今日リハ、自分が出る曲以外のリハも見てたんですけど、なんか気づいたらめっちゃニヤニヤしてんの。なんかあ、なんかもう素敵って思って見ながらニヤニヤしちゃうの。こんばんは。だからみんなもなんかニヤニヤ、はあ、はニコってなると思う。こんばんは。がいいんですけど、カレーパンは、気づいたの？え、ちょっとさ、まださ、わかんない方は青のツイッターのいいね欄ちょっと見てみてください。なんか流れてきて面白すぎていいねしちゃったんだけど、なんかアンパンマンのなんかがの動画が流れてきて、あの中にあのあれなのかも、あの実写のアンパンマンね、でなんか多分急に放り込まれたであるカレーパンマンが頑張って踊ってるやつふみありがとうございます。山ありがとうございます。パソコン めっちゃ面白いから見てみてください。なんか最近さ、なんかその面白いのが流れてきて、でそのなんかアカウントをちょっと覗いたの。そしたらなんか今まで以上に流れてくるようになっちゃってめっちゃ面白いから見て。ああいうの大好きよ。こんばんは。ああいうのばっか見て笑ってるからああいうのもインスタとかでも見て笑ってます。着ぐるみ自己嫌悪、確かに俺わかる。なんか言っちゃダメだけどわかるすごい見ちゃうよね。
めっちゃ振りみたいな隣の本当に面白いから見てみてください。こんばんは。ああいうのね好きなんだよね。だからなんかみんなもさ、いやこれはちょっと青ちゃんハマるそうだなと思ったら、あれ青になんか教えてください。腕がかゆい。そうね、ハンコ注射がめっちゃ濃いんですけど、ハンコ注射かゆくなんだよね。おちゃん自身が何か、なんだろうね。あ、もうカレーパンマンやろうかな。ご主者はね、今書いたからくくなっちゃった。あ、めっちゃ赤い。あ、でも薄くなってきた。 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,18 個ありました。めっちゃへこんでんの。こんばんは。こんばんは。まずワンちゃんの動画、ワンちゃんはね全部可愛いよね。あと赤ちゃんの動画とかも見る。このカレーパンマン最前からまさかのアングル違いである。すごい。あ、あとさっきさ、インスタのストーリーにミキの写真あげたんですよ。でみんなのことでメンションしたの。青入れてないから10人か。したらみんなが反応してくれてるのが嬉しい。ほんとちっちゃいけど。ハンコ注射。青ちゃんは赤ちゃんの頃から青ちゃんだったの。そうです。青はずっと青です。赤ちゃんの時の方が大人っぽかった説あるんだよね。青集合写真見る感じ撮る人、あのね、マッシーの携帯が一番最新型なんですよ。だからです。一番画質がいいんですよ。さ、お風呂沸かしました。こんばんは。青とマナが多分一番機種古いやつだ。多分赤ちゃんの時クールだったんだよね。多分幼稚園くらいまでは。ご視聴ありがとうございます。2周年もありがとうございます。海ありがとうございます。クールだったんだよな赤ちゃんの時。だからクールっていうか多分すごい生意気だったんだな。多分あんま泣かなかったらしいですよ。海ありがとうございます。テントありがとうございます。パソコンありがとうございます。お風呂上がってから、めっちゃ日による。でも最近寝るのが1時とかが多いから、お風呂入る時間早くてもこれくらいにお風呂入るんだったら多分寝るの1時くらいだと思います。泣き虫が泣き虫だったかも。でも泣き虫が強くなったのは小1とかから
味ありがとうございます。あ、明日は朝配信しようと思ってるので、あ、めっちゃ早くはないけど、またあと2分ぐらいしたら告知しますね。お風呂上がってからってダンスの練習したりするの？たまに。海ありがとうございます。はい、ということで今から明日の夜ご飯を発表したいと思いまーす。ということで明日の夜ご飯はじゃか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 じゃん、枝豆です。枝豆はしょい、はい、ということで枝豆食べてください。明日の配信時間は朝の9時から配信します。ねえ、明日って祝日なんだよ、知ってた？明日は21時じゃない、朝の9時から、AM 9時から配信します。ぜひぜひ見に来てね。あ、30分だけです、すいません。そう、ちょっと今から私は歌詞を確認する。青はダンスを覚えるより歌詞を覚える方が苦手なので、頑張ります。ということでスクショタイム、あまりにも顔薄い。そんな変わんないか、変わるか。ということでランキング読みますね。13位ラッキーさん、ありがとうございます。12位文ちゃんさん、ありがとうございます。11位新潟和さん、ありがとうございます。10位なおちゃんさん、ありがとうございます。9位西さん、ありがとうございます。8位どんぐりさん、ありがとうございます。7位じんさん、ありがとうございます。6位ポンポンさん、ありがとうございます。5位金堂さん、ありがとうございます。4位あんかきょうさん、ありがとうございます。3位ヤミーさん、ありがとうございます。2位 MS さん、ありがとうございます。1位よくんさん、ありがとうございます。それではおやすみなさーい、また明日朝の9時に。ありがとうございました、バイバーイ。